それでは1番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回はお仕事リーディングです。今の職場、このまま続けるべきというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。はい、では早速見ていきましょう。タロットカードで今回、現状と、そして二者択一というスプレッドを使って見ていきます。まずは現状です。現状は、ルノルマンで1枚出して、タロットでも出していきます。今の仕事を続けていったらどうなる？そしてもし違う方向性に行ったらどうなるってことで見ていきます。はい、まずはテーマですね。そしてタロットです。現状を見ていきます。はい、では見ていきましょう。こちらシャドウキャットのカードからもテーマ補足で出しています。シャドウキャットは誓い合うというカード、そしてルノルマンですね。こちらがネズミ、ストレスを表しています。そうですね、今のあなたの現状も Everything is fine と言って、辛いことがあったけども大丈夫だよっていうようなことを意味しているカードなんです。ストレスが職場でかかっていた、ものすごく辛かったとか、そういうことを表していますね。けども自分の中ではそれはもう次のステージへ行く時なのだというふうに感じていて、もう大丈夫、もう痛いのは終わった、痛くないっていうふうに思っている。そして周りの状況なんですが、カップのクイーンのカードが入っています。そしてこちらが今のあなたの望み、どうしたいっていうところで、ソードの6番、新しいところへ行きたいと思っている、環境を変えたい、転職かもしれないし、今の職場が改善されるんだったらってことを願ってるかもしれないです。そしてデスのカードも入っているので、やっぱりこのリスタートというか、新しく始めていきたい、やり直したいとか、ガラッと変えていきたい、まっさらな状態からまた一からスタートしたいってことかもしれません。なのでこの2枚が出てくるということは、転職を考えていたり、今の職場辛いからもうそういう辛いことがないようなところに行きたい、または辛いと思っているような原因になっている人とか出来事があるんだったら、それを終わらせて、いなくならせて、そして快適な状況にしたいってことが現れてるんじゃないかなと思うんですね。大まかに見て転職希望っていうのが入ってくるかなと思います。仕事そのものに対して今あなたが掲げているテーマや目標、課題点などについて、こちら誓い合うっていうカードとネズミのカードなので、やっぱストレスには負けたくないよねって思ってらっしゃるし、ストレスになるぐらいだったら変えた方がいいんじゃないっていうふうにも思ってると思います。今のあなたのテーマは、成果を信じて今までの努力に誇りを持つことが今回のテーマです。そして周りの状況もちょっと気になるので、周りの状況、そうですね、このカップのクイーンとネズミのカードが出てるということは、ストレスになるような女性の方がいる、女性の上司だったりとか、先輩かもしれません、年上の方とか、女性っていうのが入ってくるんですが、人物カードなのでストレスを与えるような人が自分にいるんじゃないかなと思うんですね。その人とうまくやっていければいいんだけど、反りが合わないっていう感じもしますし、一度戻ってあなたのテーマとしては、成果を信じ今までの努力に誇りを持つこと、今のあなたは仕事をやり遂げる場所として見つめ直しているところです。大切なのは周りと比べるのではなく、自分が注いできた時間と思いを信じることです。完成を迎えようとしている仕事やプロジェクトがもしあるんだったら、それを世に出す勇気を持ちましょう。ですので、物事が終わりを告げて新しい朝日が昇ってくる、新しいスタートがやってくる。課題点としては、自分の成果に自信が持てず、つい過小評価しがちなところ、今は自分の仕事を愛する姿勢を持つことがテーマです。何か仕事でこれをやってみよう、やってきた、今まで続けてきたっていう成果がいよいよ認められようとしている時、けど
邪魔をしてくるような存在がいるとか、かなりストレスが今までかかってきたんですって。そのストレスを全部終わらせて、ストレスなく今度からは働いていきたいと思っています。テーマとしては、自分に誇りを持つこと、自信を持つこと、過小評価しすぎずに自信を持ちましょう。そして自分がどんな環境だったら自分を愛して仕事をしていけるのかっていうのをテーマに持ってみてください。今続けていて完成間近なものがあるんだったら、それをまずやり遂げていきましょう。そういうテーマが出てきていました。ではここから二者択一で見ていきます。今の職場辞める、それとも辞めなかったらどうなるっていうことで見ていきます。そうですね、まずはストレスがかかっている状態っていうのが入ってきているので、まずこのストレスを何とかしたい。でももう終わるよ、もう終わりを迎えているよ、このストレスからはもう終わりなんだ。つまり嫌だなと思ってる人がいたら、その人が異動になっていなくなる、遠くになるとか、プロジェクトから外れるとか、物事が終わりを迎えるということで、一つ成果を上げて、じゃあここでチーム解散みたいな感じで別々の部署になっていくとかかもしれませんし、その方と離れて自分が今の職場で自由にやっていけるような環境を手に入れるのかもしれません。またはもうあなたがガラッと変えて職場そのものを変えるような気もします。ではまたタロット展開していきましょう。はい、それでは見ていきます。少しカードを上に上げていきます。これで全部見えるでしょうか。はい、カードの説明です。まずはこちら左側ですね。これが今の職場を続けない場合です。新しい職を求めていった場合、そしてこちらが今のお仕事を続けていった場合です。それで見ています。この真ん中にあるカードは今のあなたの現状とか、今のあなたにヒントをもたらす1枚です。ペンタクル6番なので、循環が良ければどっちでもいいかなっていうようなお気持ちなのだと思います。絶対こっちっていうわけではない。今の環境でより良くなっていくんだったら、ストレスがなくなっていく環境になるんだったら、今の環境でもいいなっていうふうに思ってるし、転職してストレスがない環境になるんだったらそれでもいいなと思ってる。なので今の職が惜しくて辞められないっていうわけではないし、臨機応変に状況を見て変えていこうっていうふうに思ってます。大事なのはストレスがかからないことと、もう一つは自分の頑張りに見合う報酬であること、きちんと評価される、そして自分が頑張ってきたことに対してちゃんとお給料という形で収入として手に入ること、この循環が良いことっていうのが大事だっていうふうに考えてらっしゃいます。もちろんその通りです。ではこちらからいきましょう。今の職場を辞めていった場合どうなりますかっていうことで、これいいんじゃないかなと思います。どっちの道もいいんですよね。一つは転職を考えた場合は紹介してもらえそうっていうことです。新しい仕事を紹介してもらうとか、良い上司に巡り会えるとか、司祭のカードです。そしてペンタクル8のカードも入っているので、毎日あなたがコツコツと取り組んでいけるようなお仕事に巡り合う、自分の好きなことをお仕事にするとか、好きなことを取り組んでいったら仕事になる、または毎日働いていってきちんと報酬がもらえるような職だと思います。自分の技術が上がるようなお仕事なので、資格を取るとか、そのために習いに行くっていうこともありなんじゃないかなと思います。転職も全然ありですね。ご自身がやりたかったこと、また趣味とかやりたいことじゃなかったとしても、いい仕事を紹介してもらって報酬もいいし、そっちにしようっていうふうに思えるような、納得のいくような転職になると思います。逆に今の職場で働いていったらどうですかっていうところは、このムーンのカードとカップの2番のカードです。まず最初は不満や戸惑い、不安ですねとか焦りとか、まだ真っ暗闇の中で明かりがない状態で、どうしようってどっち行こうみたいな、そういう迷いが見えやすい時がしばらく続くかもっていうのが出てるんですね。
そして元々の原因となっているのは対人関係だったり、あとストレスになる原因があるんです。それがガラッと変わるまでちょっと時間かかるなっていう感じはします。ただここにカップの2番が出ている通り、あなたにとって信頼できるビジネスパートナー、頼りになる人っていうとの出会いがあります。なので今嫌だなと思ってる人間関係も変わるんです。変わるっていうのが出てきているので、この人がいるから今の職場で頑張れるとか、一緒に同じチームになって目標を持ってやっていけるモチベーションが高まる、心底信頼できるような相手と出会うっていうのが入ってきています。また見つかるとかね。なので今の職場で続けていった場合も頼もしい見方ができるので、だったら私頑張っていけるかもっていう方は今の職でも全然いいと思います。はい、ということで、アドバイスカードはこちらで、ルノルマンでも1枚出していきましょう。転職した場合なんですが、そこに対するヒント、例えばどういう職が合ってますかとか、そのヒントになるような1枚をもらっていこうと思います。結構昔からあるお仕事だったりとか、あとは役所みたいなところだったりとか、大手企業だったりとかする可能性もあるかもしれません。ちょっと極端なんですが、大手企業とかで長く実績を残している有名な会社に勤めるか、またはフリーランスとしてあなたが独立する可能性もあります。で、こちらに対するヒントが1枚ですね。ホーム、家のカードです。はい、やっぱり大企業とか、あとは自宅ですね、在宅ワークですの可能性もありますね。ただし安心できる環境だよっていう風に出てきています。ヒントになるのは在宅、もしくは定時でしっかり上がれるとかね、とか有名な会社、実績のある歴史のある会社っていう感じもします。大きなところしっかりと信頼関係を育んでいける、またそういう上司にも巡り合うと思いますので、転職もいいですね。このお家をヒントにしてみてください。ではこちらです。今の仕事を続けていった場合のヒントです。スターのカードですね。やっぱり希望っていうのが出てくるので、見えなかったもの、もやもやしているものもすっきりと晴れて目標が見つかる、いわゆるモチベーションが上がってくるっていうことなので、今の職場で続けていくのも全然ありかなと思います。あとはあなたがどちらを選ぶのかっていうことですね。今の仕事で続けていった場合もストレス最初しばらくは続くんですが、その後晴れていきます。そして自分も頑張ろうっていうふうにモチベーション高まっていくと思うので、何を指針にするのかって言ったら、この循環がいい方っていうのを目指していってもいいのかなと思います。そうですね、転職の時期っていうところで見ていこうかなと思います。転職の時期は幅が少しあるんですが、直近で言ったら秋、夏の終わりから秋にかけてかなと思います。そうですね、もっと細かく言ったら8月の下旬から9月の上旬ぐらいが転職のタイミングかなと思います。で、人によっては少しずれ込むかもしれません。少し長めにとったら約1年後ぐらいになるかなと思いますね。今が6月なので来年の春ぐらいなので、ちょうど年度が切り替わるあたりっていうのもタイミングの一つです。すぐ近くで言ったら8月の終わりから9月の最初くらいかなと思います。転職のタイミングです。ではこちらから、アドバイスカードもらっていきましょう。はい、ではまずタロットです。ワールドのカードですね。まず季節の変わり目っていうのも一つの指針にしてみてください。秋の終わりとか、冬の終わり、春になる頃とか夏になる頃、今直近で言ったら真夏を迎えるあたりだったりとか、あとは夏の終わりぐらいですねにもう一度見直してみて、本当に循環がいいだろうか、与えられるものはしっかりと自分の手に渡ってきてるだろうか、自分の思いやりは周りに届いているだろうかっていう循環をチェックしてみて、やっぱり私は新しい方に行きたいと思うんだったら転職するのもいいでしょう。自分の理想へ向かって歩み出してもいいと思います。アドバイスカード、そしてアンドロメダ銀河系というカードですね。銀河の隣人、改革、自由、ユーモア、アーティストっていうカードが入っています。もしあなたが今アーティスト活動をしてらっしゃるんだったら、趣味でね
絵を描いていますとか、文章を書いていますとか、趣味を仕事にできるチャンスでもあります。はい、ハンドメイドでやっていくとか、いろんな道が今ありますから、それらを視野に入れてもいいかなと思います。そして改革、自由へ向けての改革なので、やはりあなたが新しい環境を求めているような気もしますね。自分の心のままにってことで。そしてこちらです。これはラッキーナンバーです。7です。7のつく日時を参考にしてください。そしてこちらのカードですね。7色の輝きというカードです。まずこのオラクルからのメッセージということで、進むべき指針や行動のアドバイスなどをいただいています。今の職場ではあなたの自由な発想や個性的な感性がまだ十分に周りに伝わっていないのかもしれません。でも実は周りはあなたのユニークな視点に驚きや希望を感じていて、もっと表に出してほしいと思っています。こんなこと言ってもいいのかなというアイディアほど、今のチームに新しい風を吹き込む可能性があります。あなたの中に眠る七色の魅力、直感、愛、想像力、知性、感受性、現実的な強さ、そして精神性、すべてに価値があります。誰かのやり方を真似るより、あなた自身のスタイルで勝負をしていきましょう。時には大胆に型破りな行動が道を開いていくでしょう。はい、ということで、今の職場でチャレンジしてもいいし、新しい職場でチャレンジしていってもいい。自分のタイミングで見てやってみてください。そして次の職場、未来の可能性についてもメッセージもらっています。もしあなたが次の職場とかを考えているのであれば、あなたの才能がもっと広い場所で歓迎される兆しがあります。アートやクリエイティブな分野、または柔軟性のあるチームで活躍する未来が見えます。楽しいこと、美しいと感じること、また遊び心が中心になる働き方へとシフトチェンジしていくでしょう。海外とのご縁やデジタル、スピリチュアル、新しい業界など常識に縛られない道が開けていくかもしれません。ワールドは海外も表しています。はい、ぜひこちらも参考にしてください。そしてあとはですね、あなたの中の宝箱というのはまだまだ開ききっていません。もっと自由に自分らしく輝いていい。あなたの個性が未来の誰かの希望になります。それを忘れずにいてください。1番さん、ラッキーナンバーは7、そしてラッキーカラーは7色の輝きとある通り、この虹の色、7色のカラーを取り入れてみてください。虹の絵文字を使ってみたりとか、虹のモチーフのアイテムを身につけたり、または7色の中で気になる色、その日その日ごとに決めて取り入れてみてもいいかもしれません。何かあなたの才能がこれから開花していくような、そんな景色も見えています。そしてお選びいただいたこちらのオラクルカードからもメッセージをいただいていきます。こちらはハレイワというカードです。ハワイの景色で海の風が優しく吹き抜けるノースショアの街、ハレイワです。静かなビーチで立ち止まったあなたは、ふと心の奥から届く声に気がつきます。目を閉じてイメージしてみてください。本当は私、何を叶えたかったんだろう。忙しい毎日に追われながらも、あなたの中にはずっと温めてきた夢や目標が静かに息づいています。それは大きなことではないかもしれません。しかし誰かと比べるものでもありません。ただあなたの心をほんのりと灯してくれるものです。今のお仕事がその夢や喜びに少しでもつながっているなら、もう一度立ち止まって確かめてみてください。逆に忘れかけていた夢があるんだったら、今こそそっと思い出してあげてください。未来のあなたから届いた手紙にはこう書かれているかもしれません。信じ続けてくれてありがとう。あの時思い出してくれたから今私ここにいられるよ。ウミガメが波間から顔を出すように、幸運は静かな瞬間にやってくるものです。何もしない時間、自然の中でふっと感じる心の声を大切にしてみてください。あなたがあなたらしく笑ってられますように。そしてどんな選択の先にも小さな夢がそっと花開いていきますように、というメッセージのあるカードです。夢は叶うよ。はい、将来あなたの夢は叶う。あなたの理想の方向に向かって進んでいってくださいね、という優しいメッセージでした。ぜひこちらのカードからのメッセージもお受け取りください。
誰かと比べない自分の理想の道を歩んでいくというメッセージでした。今回は今の職場このまま続けるべきということに対しての二者択一で占っていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回のテーマはお仕事リーディングです。今の職場このまま続けるべきということで、現状と二者択一リーディングを行っていきます。今の職場で続けるべきか、それとも転職を考えるのかということでテーマで見ていこうと思います。よろしくお願いします。はい、では早速タロットカードを展開していこうと思います。まずは現状から出していきます。はい、タロット出ています。ノルマンも出していきましょう。1枚テーマもらっていきます。あなたの中の今お仕事に対してどんな目標とか課題として捉えているのかっていうところで1枚テーマ出していきます。はい、このカードですね。ここで見ていきましょう。まずはシャドウキャットのカードと、ノルマンは星のカードと憧れの存在という2枚のカードですね。スターも希望を表していますので、タロットはあなたを表すところにワンドのクイーン、周りの状況はワンドのエイト、そして今ご自身の中でこうしたい、こうなりたいとか目標、課題として考えているところにチャリオット、そしてこの後っていうのがワンドの2番なんですね。昇進したい、昇格したい、次のステージへ行きたいっていうような願望はあります。今の職場が嫌だっていうわけではないと思うんですね。周りからたくさん頼まれ事をするとか、依頼が来る、仕事量が多いとか、次々と展開が変わっていくってことなので、職場の状況や環境が変わりやすいのかなっていうのはあるんですが、そこに自分で臨機応変に対応していって、むしろ楽しんでいるような様子も見受けられます。周りであなたのことを憧れているな、遠くから見ていいなと思っている人もいるだろうし、それぐらいの魅力や才能があると思います。自分の魅力をもっと発揮していきたいっていうふうに思ってらっしゃる。そして昇進も望んでらっしゃるし、そうですね、次にやりたいことを見ているっていうのも感じますし、勢いもすごく感じます。目標もあるんじゃないかなと思うんです。今の職場でこうなりたいっていうようなね、どちらかというとネガティブというよりはポジティブに捉えてらっしゃるんじゃないかなと思うんですね。仕事量が多くて疲れちゃうけど、でも楽しい、やりがいを感じるとかね、そういうことを感じます。まずは仕事そのものに対して今あなたが掲げているテーマや目標、そして課題点などについて見ていこうと思います。まずは憧れの存在ってところですね。これがあなたのテーマ。理想の自分に近づくために行動を起こす。今のあなたはもっと魅力的になりたい、スキルを上げたいといった前向きな向上心を強く抱いています。職場にいる憧れの人や理想とする働き方に触発されて次のステージへ進みたいと感じているようです。でもあなたのことを逆に理想だなっていうふうに思っている、慕っている後輩もいると思いますよ。そして課題点なんですが、ここのカードからは憧れてばかりで動けなくなることが課題。今は観察して真似ていくことで現実を動かしていくような時期。あの人みたいな働き方がしたいなとか、こんな風な職場で働きたいとか、自分がこのように輝いていきたいっていうような理想がたくさんあると思うんですね。強くあると思うんです。そして実際にじゃあそれが今実現しているのかとかできているのかっていう風になると、そこが課題なのかもしれません。こうしたいっていう願いはあるんだけど、その通りに動けていない。不満ではないんだけど、さらにスキルアップを目指していくんだったらっていうふうに考えると、こうしなきゃいけないよなっていうような課題点が見つかっているんじゃないかなと思うんですね。
逆に動けなくなってしまうんだったら、そのいいなって憧れている人の通りに自分も真似て動いてみる、それがいわゆる行動アクションに起こすっていうことだと思うので、もしあなたがこんな人みたいに働いてみたいなとかっていう対象の方がいれば、その人と同じようなルーティンを作ってみてもいいかもしれません。または真似て動いていくではなくて、自分がこういうふうにやっていきたいっていう理想がもっと具体的に具現化している、言語化できると思うんですよね。誰かこの人憧れの人ではなくて、自分はこういうふうになっていきたいっていう具体的な理想像ができていると思うので、そこに向かってあとは動いていくだけだよっていうような課題点でもあるんじゃないかなと思います。すごく強い願い、理想、キラキラした夢っていうのを持っていらっしゃるので、それが今の職場で叶うんだったら十分満足だと思いますし、もしそれが環境が変わって転職してそこで才能が花開いていくんだったら、それもありかなっていうふうに思ってらっしゃると思います。前向きに検討したいっていうふうに思っていますね。ではこの後二者択一で見ていこうと思います。はい、すごくね、今の職場でも魅力的なあなたっていうのが映っていますから、すごく今の場所でも活躍していけるんじゃないかなと思うんですね。素晴らしいと思います。今の場所に働いていても、いい結果出せると思いますし、逆にこれやってみたいんだよねっていうふうに思ってることがあるんだったら、それに移っていってもいいような、そんな時期でもあるんじゃないかなと思います。ではまたタロットで展開していきます。二者択一で出していきます。はい、それでは見ていきます。少しカードの価格ずらしていきます。全部見えているでしょうか。はい、まずはこの真ん中にあるソードのキングっていうのが、今のあなたの指針とか状況とか、今のご自身でどのようにしていきたいのかっていうのをおおむね表しているもの。そしてこちら左側っていうのが、今のお仕事を続けない場合です。新しいお仕事を目指していった場合。そして今この右側が、今の職場で続けていった場合どうなっていくのかっていうので出しています。まずは新しいところに身を置いた場合ってことです。転職した場合を見ていきましょう。あなたの状況を表すところにソードのキングが出てきているので、自分で今何を一番大事にしてるのかって言ったら、もちろんキャリアアップもそうだし、自分の才能をより活かせる場所で自分がやっていきたい。そしてできるんだったらリーダー的な立場で物事を判断しながらやっていきたいっていうのが入ってるんじゃないかなと思います。自分の才能を活かしつつ、ぐいぐいっと自分を周りを引っ張っていけるような、そんな働き方をしたい。まさにもうキャリアの人っていう風にね入ってきています。自分で高い目標があるからこそ頑張っていきたいっていう気持ちが強いんですね。そしてあなたには聡明な判断力があるし、言語化能力も高い。自分のこの頭の回転の速さを生かしてお仕事に取り組んでいきたい。まさにお仕事大好きなんじゃないかなっていうふうにも思います。プラス才能を開花していけるんだったら、もうその道取っていくよっていうふうに、その道のトップ立っていきたいなっていうふうな思いが今あります。そしてお仕事変えた場合なんですが、最初少し後悔するっていうのが入ってくるんですね。カップの5番、本当にやめてよかったのかなとか、やめない方が良かったのかなとか、やめて新しいことを挑戦してみたんだけど、初めは飛ばない、鳴かず飛ばずみたいな感じで結果がすぐに出ないから、あれ自分のこと過信しすぎたかなとか、才能を開くのはここじゃないかなっていうふうに少し思う時があるけど、その後ソードのエースが入っているので、やっぱりこれで自分で切り開いた道、これで合ってたんだとか、やってよかった、勇気出して新しいことにチャレンジしてよかったって思えるような結果になるんです。はい、なので紆余曲折あるかもしれないけど、新しい方向性でも勝利収めることができる、結果出せるよっていうふうに入ってきています。最初は少し戸惑うこともあるかもしれないとは出てますね。そしてこちらですね、今の職場で続けていった場合どうなるのかです。これもここに司祭のカード、ソードの2番と入ってきていて、司祭っていうのは
教えてもらう、学びなどを表しています。あなたが誰かから教わる、上司の方から教わるのか、または自分が上司になる可能性もすごくあるんですね。昇進する、そして部下に教える、後輩に教えていくような、みんなに尊敬されるような立場になるのかなっていうふうに今回は思いました。あなたが何か資格を取るっていう可能性ももちろんあるし、資格を取ってキャリアアップして正社員になってとかっていう方もいるでしょうし、周りの人に物事を教えていくような、そんな社内での役割、立場になっていきます。その後なんですが、ソードの2番なので、ちょっとここは自分の中でなんか中間管理職みたいな立ち位置になりそう。昇進するんだけど、でもそこで板挟みのような感じになる。それは役職的にそうかもしれない。部下と先輩との間で自分が両立させていかなきゃ、うまく循環させていかなきゃなって、周りを柔らかくしていかなきゃなっていう風に気を使うとか、上からも言われるし下からも言われるしみたいな状況になるかもしれないし、または自分の感情ですよね。こう言いたいけど、こうしたいけど、周りのこと考えるとここ言わない方がいいのかなみたいな、そういうね、どっちつかずとか、あえて言わない方が落ち着くよね、周りが平和だよねっていうような判断を下すかもしれません。ちょっとここセーブしとこうみたいな、そういう風になっていきそうですね。なのでこの近未来で言えば、どっちを選ぶのかっていうのは聡明なあなたなので、どちらを選ぶのかっていうのは答えがもう出てるような気もするんですが、そうですね、ノルマンでそれぞれのテーマをもらっていきましょう。まずは転職した場合に1枚、そして今の職場を続けていった場合に1枚テーマをもらっていこうと思います。まずはこちらですね。そしてあとは続けていった場合です。例えばあなたはもっと優しく周りの人と接して仲良くやっていきたい、だけど上司の立場として時には厳しいことも言わなきゃいけないなっていうことで、自分の感情にセーブかけるような職場かもしれません。少し抑えるっていうカードが出てきていますね。ノルマン補足もらっていきましょう。まずは転職の道を選んだ場合です。はい、棺のカードです。今までの価値観、そして積み上げてきたキャリアっていうのが一旦リセットされるかもしれません。終了です。終了して、また新しく一からのスタートが出てくると思いますね。一から始める。そして今までのキャリアから全く違う職へ就く可能性がある。そしてそこで自分のモチベーションを高めて、また努力を続けていくっていうような可能性ですね。なので全く今とは違う道を選ぶ可能性がある。転職するんだったら。そして転職の時期としては、秋頃ですね。早くても10月の中旬ぐらいから11月ぐらいの間に良い転職のきっかけが訪れると思います。それを逃したその次っていうのが、春ですね。3月4月ぐらいですがチャンスが次ですね。はい、なので、一旦物事に終了、今までのキャリアを終了させて次へ行くんだっていう覚悟を持っていけば、新しい道が切り開けるっていうことが出てきています。だからちょっと惜しいなって、名残惜しいなとか、手放すの勇気いるなってことがあるかもしれないっていうことと、あとは今の職を続けていった場合のカードです。これはよりのカードです。純粋さや調和、精神的な成熟を象徴するカードです。幸福や安らぎ、そして知恵などを意味しています。お仕事において安定を示すことを意味しています。特に長く続くこととか、年上の方とのご縁っていうのもあるかもしれません。このご縁っていうのは恋愛的な要素ではなくて、良い上司に恵まれるとか、自分が良い上司として活躍するとか、そのように捉えてください。そしてあとはサポートを受けるとか、そのような意味もあると思います。落ち着いた環境で精神的な充足を得て、自分が進んでいくような、そんなテーマとなっています。しかしここのソードの2番があるので、調和を求めながらもどこかバランスをとって自分の感情をセーブしていくような、そんな近未来です。はい、ということでそれぞれのテーマを出していきました。より調和へ向けて自分がどんな風に判断して周りを引っ張っていこうかっていうのが直近のテーマになっていくのかなとも思います。
このように二者択一で今の職場は続けない続けると見ていきました。ではあなたが進むべき方向、指針や行動、どんな行動を起こせばいいのかっていうアドバイス、こちらのタロット、そしてオラクルから出しているので見ていきましょう。まずはタロットカードです。ソードの9、これはネガティブになりすぎてますよというカードです。実はあなたの中でネガティブに捉えてしまっているような部分があるかもしれません。恐れている、悪いことにはなりたくないな、転職するとしても今までのキャリアを捨ててちょっと落ち込むようなことがあるんだったらそれは嫌だなっていうふうに思ってるし、今の職場で続けていって自分の感情を抑えなきゃいけないの、自分の魅力発揮できないの嫌だなっていうふうに思うかもしれない。そのマイナスに捉えすぎてしまってはいけませんよっていう、そういうアドバイスカードです。そしてトランプ見ていきましょう。こちらからラッキーナンバーも出しています。まずはラッキーナンバーは3です。はい、そして自分の核となる部分、心っていうところを、見てください。そしてこちらがハーミット、忍者のカードです。英知、手放し、探求、貢ぎ、伝授、修行、混迷とあります。自分の道を見つけていく、極めていくっていうこともいいと思いますし、探っていくんですよね。自分の核を探していくんです。自分のやりたいことなんだっけとか、自分が進みたい方向ってどこだろうみたいなことをもう一度求めてみること、探していくこと、どっちがいいんだろう、どっちがより自分の才能や魅力を発揮できるんだろうっていうことを追い求めていくのもいいと思いますし、忍者のカードっていうのはその道を追求していく、探求していく、プロになっていくってことなので、一つの道を極めるような働き方をするかもしれません。そしてこのカードです。潜在意識の実現化というカード。この自分の中の考えていることを実現化させる、夢、理想を実現化させていくことっていうのがメッセージとして入っています。まずは進むべき指針、アドバイス。今の職場で過ごしている時間というのは、外での評価を求めるよりも自分の本質を見つけることに意味があります。周囲の忙しさや表面的な評価に流されずに、自分にとって本当の喜びは何か、どんな働き方が自分の心を豊かにするのかというのを見つめるのが今のテーマです。あなたの中には静かな強さと深い英知があります。周囲に合わせて無理をするより、今は手放すことや整理することに力を入れてください。そこからあなたらしい道筋が立ち上がっていきます。潜在意識で思い描いていた理想が次第に形になっていく流れに入っていきます。次の職場の未来の可能性を見ていきましょう。次に向かう場所では、教える、伝える、導くという役割がありそうです。それは教育、セラピー、アドバイザー、または静かに人の心を動かすようなお仕事かもしれません。個人の力を生かすフリーランスや専門性を高めていく、そんな道も有望です。今はそのための準備期間であり、自分を深く知ることが未来の鍵になっていきます。静かな道の先にあなたが心から望む場所があります。今は内なる光を磨くとき、焦らずに自分を信じてください。自分の心をもう一度見つめるときですね。そしてどちらがいいのかっていうのが、答えが見つかってくると思います。で、アドバイスで1枚カードを出していきましょう。それは一体いつ頃なんですか？もう早くて秋の終わりですね。夏の終わりから秋ですねにかけて答えがもう見つかると思います。どっちの方向に進もうかなって。ただその自分を過小評価したりとか、自信がないとかネガティブに捉えちゃうっていうことは避けていきましょう。あなた本来の魅力は明るさ、はつらつさ、才能豊かなところ、笑顔です。はい、ムーンのカードです。やはり不安が拭い去るまでは考える、見つめるっていうのがいいでしょう。ムーン、夜っていうのは時間が経つと朝になっていきますよね。夜明けを待ってみましょう。今は焦って物事を動かす、どちらかに決める時ではないかもしれません。今自分が今の場所で頑張っていきたいと思うんだったらやり続けてみる。ちょっと迷っているんだったらしばらく様子を見てみる。すぐにやめるとか続けるとか決めなくても大丈夫。朝日が上がってきたと同時に自分で決めていこうっていうふうにゆったりとして構えておいてください。いずれは潜在意識、
あなたの中の夢、理想や心の中で求めているものが実現化する時がやってきます。そのチャンスをつかむために今自分の心をもう一度見つめてみてください。そういうアドバイスカードです。ではお選びいただいたオラクルカードからメッセージをもらっていきます。このカードはエイアウエイアオエというカードです。目を閉じてイメージしてみてください。これはハワイの景色が描かれています。朝、ワイキキの海辺には柔らかい光が広がり始めています。空と海の境目がほんのり染まり、今日もまた新しい一日が始まろうとしています。あなたの胸の中にふと浮かぶ問い、このまま今の職場で私は幸せになれるのかな？そんな時、心の奥に優しく響く言葉があります。私はここにいて、あなたがここにいる。頑張っている毎日の中でつい見落としてしまうけれど、すでにあなたの手の中にはたくさんの本当の幸せが宿っています。信頼できる誰かの言葉、笑い合える時間、帰る場所があること、今日も生きてまた朝を迎えられたこと、職場のことを悩むのはもっと良くなりたいという気持ちの表れ。でも選択の前にほんの少しだけ今ここにあるものを見つめてみましょう。本当の幸せは遠くのどこかにあるのではなくて、一番近くにあることも多いのです。未来のあなたはきっとこう言ってくれるはずです。大丈夫。あの時のあなたの選択がちゃんと今の幸せにつながっているよ、と。ここにいるあなたとそばにいてくれる誰かとのつながり。それだけですでにたくさんの祝福をあなたは受け取っています。焦らなくてもいい。進む道は一つではないから。あなたらしく心がほっとする道を少しずつ歩んでいってください。これは朝日が描かれています。暗闇、そして不安はこの朝日とともに浄化され、また新しい一日が始まっていきます。あなたの夢、それは朝日です。新しい光が差し込んだ時、あなたの中で気づきが訪れるでしょう。その時に自分がどっちを進んでいきたいのかっていうのが明確にクリアにわかると思います。悲しくなるような夜、心痛めるようなこともあると思いますが、今焦らずにゆっくりと時間をとってみてください。そしてよく眠り、よく笑うことです。あなたの魅力は笑顔です。はい、ということで今回は今の職場このまま続けるべきということで二者択一で見ていきました。そしてラッキーカラーはこちらの深い青色です。こちらを参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはお仕事リーディングです。今の職場このまま続けるべきということで、今回二者択一リーディングを行っていきます。よろしくお願いします。では早速タロットカードで、まずは今のあなたの現状っていうのを出していきます。はい、それでは見ていきます。この4枚です。あなたを表すところにワンドの3番。周りからの重圧が多いですね。プレッシャーを感じているのかなと思います。周りからの影響がワンドの10。そしてあなた自身が今テーマとして掲げていることにソードの3番。そしてこちら近未来ペンタクル7番っていうことで、見直したいなっていうのが、見直しのカードが入ってきていましたので、周りからの圧もあるんじゃないかな。重労働だったりとかオーバーワークです。頼まれ事が多い。あとは熱量の違い。しかしあなたはモチベーションはあります。はい、頑張ろうっていう気持ちがある。ただ周りからの圧に対してそれでも頑張ろうっていうふうに思うけど、
もし違う道があるんだったらそっちの方も見てみたいなっていうふうに考えてらっしゃると思います。だからここで考え直しのカードが出てるのかなと思いますね。で今のテーマがちょっと気になるソードの3番と、あとはルノルマンカードは山のカードですね。課題が多いなとか、突発的な課題がどんどんやってくる、次々といろんなことを頼まれるとか、あとは乗り越えなきゃいけない、やんなきゃいけない大きな課題、プレッシャーとか圧っていうのを感じますね。シャドウキャットのカードからは、戻る途中というカードです。どこに戻ろうとしているのか、これはテーマですね。今のあなたの現状とかお仕事そのものに対して今あなたが掲げているテーマ、目標、課題点などを表しているんですが、まず戻る途中っていうのが一区切りをつけるタイミングとあなた自身が向き合うことがテーマです。あなたは今少し疲れてきたかもと感じているのではないでしょうか。仕事に対して以前ほど情熱を持てず、どこかで一度立ち止まりたいと思っているのかもしれません。今は無理を続けるよりも一旦終わらせることも選択肢の一つ。課題点としては気持ちに蓋をして頑張り続けてしまうことです。今は手放す勇気がテーマとなるでしょう。心痛めてまで働く必要ない、ついつい頑張りすぎてしまうのではないでしょうか。もう一度自分の心身のバランスを見てみることも必要でしょう。気がついたらたくさんの仕事量だったとかかもしれませんね。あとは大きな仕事を任せ慣れていて、実はプレッシャーに感じているとか心が疲れているっていう可能性もあります。どうでしょうか。なんか表向きは頑張りますっていう風な口癖になってるんじゃないかなっていう気もするんですね。周りから言われること多い、言われるっていうか頼られることとか任せられることが実は結構なプレッシャーになっていたりとか、でも表向きは頑張りますって言ってるんですよ。決してくじけずに頑張りますよって、大丈夫ですっていうような口癖になっちゃってるような気がします。果たしてそのままの仕事量であなたの心がメンタルが持つのかなっていうところではあります。中にはワンドの3番が出てるので、今新しくね仕事を始めましたっていう方もいるかもしれないんですよね。だけど新しくついた仕事でとか新しく任された役職で思った以上に仕事量が多くてちょっと心疲れちゃうなっていう感じもするんです。長く続けてきたとしても、長く続けてきたこの職場で今仕事量が多くて結構心を悲鳴出してませんかっていうような感じもします。ではこのまま二者択一で見ていきましょう。今の職場残るか残らないか、続けるか続けないかで見ていきます。はい、それでは見ていきます。カードは全部映っているでしょうか。今回二者択一で、こちら左側が今の職場続けない場合、こちらが今の職場を続けていく場合で見ています。この真ん中にあるワンドのキングが今のあなたのテーマや状況、どんな風に転職するかしないかっていうことを考えているかってことです。キャリアアップするんだったら転職もありとか、今の状況より良くなるんだったらとか、モチベーションが保っていられるような環境で働きたい、メラメラと燃えるような、自分がやりがいを感じるような職場で働きたい、それが今の職場であれば今の職場に残りたいと思ってるし、新しいところで新しい可能性を見つけられるんだったらそっちの方に行きたいと思っている。で今気になっているのが心の状態と、あと仕事量ですねがちょっと問題かな。そしてあと収入面も見直したいところかなと思います。頑張ってる分の報酬、収入が果たして見合っているかどうかっていうところの見直しのカードも入ってきています。そして、転職する場合から見ていきましょう。太陽とカップの10のカードが入っているので大成功っていう風に入っています。転職するとあなたのモチベーションも高まり、望んだようなお仕事環境で働ける、楽しい仲間にも恵まれてチームワークもよく、
そして仕事で成果を収めることができる。もしフリーランスで働こうと思ってるんだったらそれは成功する。ただし後には戻れないので、フリーランスや転職するってなった場合はもう後には戻れないんだっていう覚悟を持って前に進む。もうあとは進むだけだ。その勢いに乗っていって成功を収めるような流れになっています。転職の時期としてはすぐです。早いです。今この動画をご覧になっている方はもう早いですね。夏ですね。8月中、または次のチャンスは、来年の2月から3月ぐらいですが次のチャンスかなと思います。そしてここすごく輝いている。今の職場に残った場合どうなるのってなった時に、まず一番見直してほしいのがここペンタクル5番です。肉体的疲労や心の疲れ具合、あとは収入面っていうところで、一度環境を整える必要があるかもしれません。立ち止まってもいいし、助けヘルプを求めてもいいと思います。ちょっと厳しい状況が出てくるかなと思います。仕事量で心が疲れちゃうとか、体力的に持たないとか、収入的にどうなんだろうって疑問点が出てくるっていうのが出てきますね。そこでどうしよう、厳しいんじゃないっていうふうに思うんです。でもその後に力のカードが出てくるので、この厳しさを乗り越えていった先に強い自分、強いあなたが待ってる。そして頼もしい味方もついてるよっていうことで、ある程度ここでこの厳しさを乗り越えた先に強い自分と役職が与えられる。昇格もあるでしょう。あなたについていきたいっていうふうに心から信頼してくれるような仲間もいると思います。この厳しさを乗り越えた先には強い自分が待っているということで、さあどちらの道を選んでいきましょうというのは、あなたがこれからご自身で見て感じて決めていくことになっていくと思います。カードからのメッセージは2つの道、このような結果となっています。この強さを手に入れるために厳しい環境を乗り越えていくっていう道もまた一つね、自分の成長としては一つの選択肢としてありなのかなとは思います。ただ体の状態、心の状態っていうのはちゃんとケアしていってあげてくださいっていう、そういうメッセージでもあります。はい、ではルノルマンを使ってそれぞれにアドバイスもらっていきましょう。転職した場合、今の職場で続けていった場合にそれぞれアドバイスカードもらっていきます。このカードです。そして今の職場に残った場合、今よりも一回り大きくなったあなたが未来待っています。精神的にも、そして技術面でも能力的にもレベルアップしているあなたの姿。はい、こちらのカードです。この2枚からアドバイスもらっていきます。まずは転職したあなたへのメッセージ、14番狐のカードです。嘘ごまかしは通じません。ありのままの自分で勝負していきましょう。また素直に周りと打ち解けていけるような環境っていうのも見えているので、なんか取り繕う、自分って強く見せなくてもいいんだとか、ありのままの自分で接していけるような仲間との気持ちの分かち合い、共感っていうのが入ってきていますから、素直に喜び合えるようなそんな環境にもあります。成功、太陽のカードも出ていますから、自分をごまかさずにまっすぐとぶつかり合えるようなそんな環境で働かれるんじゃないかなと思います。だいぶ楽になると思いますね。では今の職場を続けていく時のアドバイスカードです。棺のカードです。努力は報われていきます。同時に苦しいことも終わりを告げるでしょう。物事の終了を表しています。棺のカードなので、やはりここで気になるのが心身の問題。疲れすぎ、働きすぎて心が疲れる前に一旦休みましょう。そして休んで元気を取り戻して体力的にも落ち着いてきたら、またこの厳しいところを歩んでいって耐えてレベルアップ、修行していくんですね。そして強くなった自分を待つ、迎え入れるという結果になっています。頑張って努力すればその努力は必ず報われます。なのでさあどちらの道を行けばいいのか、それはあなた次第です。
ではこれからのどう進んでいけばいいのかっていう向かうべき指針やアドバイスなど見ていきましょう。まずはタロットカードです。ワンドの5番のカードです。スケバンのカードですね。争いとか競争とかそういうのを表しています。あとは気持ちが集中できないとかかもしれません。その他にも見ていきましょう。ミルキーウェイタロットからは世界のカードです。完成、成就、喜び、宇宙意識、永遠、宇宙の卵と入ってきています。そうですね、厳しいことを乗り越えて完成させる、レベルアップする自分を迎えるか、新しい環境、転職して自分のやりたいこと、やりたい道を完成させるのか、どちらも同じ完成であり、どちらも同じ、ある意味ね、同じ責任感が伴ってくるので、どちらを選んでもいいです。ただね、どっちも責任感を持ってあなたはやり遂げていくでしょう。そういうメッセージ。あとトランプですね。6、プライスというカードです。価値観などを表しています。ラッキーナンバーとしても捉えてください。6がラッキーナンバーです。そしてこちらのカード、新たな時代の女神。新しい時代、それは一体どっちなんでしょうか。新しい職場、転職することによって新しい時代の女神となるのか、今の職場で頑張り続けて努力してレベルアップして、このように新しく美しく強い自分を手に入れるのか、どちらがあなたにとっての新たな時代の女神にぴったりとしっくりとくるのか、今一度見てみてください。では、指針などね、メッセージもらっていきましょう。今の職場ではあなたはすでに一つの物語を完了させた段階にいます。これまで積み重ねてきた努力や実績はもう十分すぎるほど認められるべきものです。けれど、もし心がもう満たされていないのだったら、それは次のステージへと進む準備ができているサインです。つまりは、今まであなたが頑張り続けて努力してきたことっていうのは、それ相応に認められるべきです。はい、それほど頑張ってる、十分に認められるべきものである。だけどあなたの心がもうここじゃ満足できないって思うのだったら、次へ進む時がやってきているということです。これからは評価や肩書きよりも心が自由であること、感性が喜ぶこと、誰かと支え合って進めることが大切になってきます。新しい環境ではあなたの自然な優しさや美しさが周りの人を癒し導く力になります。頑張りすぎなくてもいい、共に輝く働き方を選んでいってください。次の職場、新しい未来の可能性は、新しい時代を象徴するような感性や人間性が重視されるチームやプロジェクトで活躍する流れが見えています。女性性や多様性が大切にされる環境、クリエイティブ、ヒーリング、教育、コミュニティなどがぴったりです。自分らしくいられる場所で軽やかに自然体で豊かに働けるようになっていくでしょう。もちろん今の職場を続けていって強く美しい自分を手に入れるっていうことも可能です。今まであなたは十分に頑張りました。これからは心地よさを大切にし、自分の輝きを信じて新しい一歩を踏み出していきましょう。転職でも今の職場でも新しい自分の輝きを信じていってください。では選択肢からのメッセージももらっていきましょう。こちらのメッセージはホロムアというカードで、目を閉じてハワイの景色をイメージしてください。目の前には緑に囲まれたコーヒーファームがあります。真っ赤なコーヒーチェリーのように輝く情熱がどこか懐かしくあなたの心に火を灯します。時には走り、時には立ち止まりながらも自分らしく進むこと、それがホロムア、ハワイ語で前に進む、成功を意味する言葉です。今あなたは職場で迷いや不安を感じているのかもしれません。それでもここまで歩んでこれた自分をどうか忘れないでください。小さな前進も立ち止まる時間も、すべては未来へ続く大切な一歩です。前に進めないと感じる時こそ、本当は次の扉を開くための鍵に気づけるタイミングなのかもしれません。誰かの言葉、過去の経験、自分の中にあるでもという声、それらがあなたの進路を曇らせているように感じることもあるでしょう。
でもあなたにはあなたのペースがあって、あなたのタイミングがあるのです。たとえその一歩が小さくても、その一歩には大きな意味と祝福が込められています。未来のあなたはきっとこんな風に微笑んでいます。焦らず立ち止まる勇気を持ってくれてありがとう。あの時間があったから私はまた飛べたんだ。鳥が高く舞い上がる前には必ず羽を休める時間があります。休むことは後戻りではなく準備です。どうか自分に優しくいてください。そして必要なタイミングでまた空へと飛び立っていけますように応援しています。はい、ということでこちら選択肢からのメッセージです。休むことは準備っていう風に捉えてください。そして今回3番さん、ラッキーナンバーは6、ラッキーカラーはこちらの色です。少し混ざったような色ですね。ピンクと緑が混ざっているような色なので、緑かピンクどちらかを取り入れてみてください。はい、そして転職するんだったらもう早くても8月中、そしてそこから2月3月いっぱいなので、それまでの間はずっと転職のタイミング、チャンスが訪れると思います。そして今の環境を切り抜けて強い自分を選び取ってももちろんいいと思います。さあどちらを選ぶのか、もう一度じっくりと考えてみてねっていうペンタクル7番のカードも入っていました。ぜひ参考にしてください。今回は今の職場このまま続けるべきということで、二者択一でカード見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングはいかがだったでしょうか。テーマは今の職場このまま続けるべきということで、二者択一リーディングを行っていきました。今の現状、そしてテーマ、そして転職するべきか、今の職場で続けていくべきかという二者択一リーディング、そして最後にオラクルメッセージお届けしていきました。3択占いです。いかがだったでしょうか。今回の選択肢はハワイの景色が描かれている選択肢メッセージです。そしてプチ3択占いはルノルマンカードで今のあなたに必要なメッセージをお届けしていこうと思います。はい、ではこちらから3枚出していきます。選択肢とは関係なく左、真ん中、右とお好きなもの1枚お選びください。はい、この3枚ですね。直感で構いません。お選びください。今のあなたに必要なメッセージ。では、左からめくっていきましょう。左をお選びいただいた方は、淑女、あなた自身を表すカードです。すべてはあなたの心の中に身を任せていきましょう。心の中に答えがあります。今よくわからない、どうしようって思っている方も大丈夫。まずはリラックスして瞑想したりとか、夜ゆっくりする時間を持つとか、朝日を浴びるとか、朝ゆっくりとコーヒーを飲む時間を作ってみるなど、ゆっくりとする時間を持ってみてください。そうするとご自身の中で心がすっと晴れて思考がクリアになってきます。自分の夢に向かってやっていこうと思ったり、ある日突然ひらめいて、これやってみたいかも、学んでみたいかもと自分の向かう方向が見えてくると思います。そしたらそれに従って動いてみましょう。今は自分の心をクリアにするとき、またもうクリアになっているよという方は自分の心に従って動いてみるときです。すべてはあなた自身、あなたの中に答えがあります。では真ん中をお選びいただいた方です。蛇のカードです。蛇は嫉妬心や独占欲、そしてネガティブな感情を表しています。あなたの中で今お仕事に対してネガティブな感情を抱いているんだったら、それはどこから生まれてくるのか。例えば職場の人間関係なのか、収入面なのか、職場の環境、仕事の内容、どこに偏りがあるのか、
どこにネガティブな現象が生まれているのか、どうやったらそれをなくすことができるのか、もしかしたらガラッと変えないと回復できない、自分の中のネガティブな感情がなくならないのかもしれない、または改善の見込みがあるかもしれない。自分の中で誰かと対立する気持ちが芽生えていたり、職場の中で嫌だなって思う人目についてきたりとかしているのかもしれません。どうやったらそれを気にしなくてもいいようになるのか、それをじっくりと考えることもいいでしょうし、または収入面、より収入アップのために次のステージへ向かってもいいと思います。なかなか対人関係のことだと解消するのが難しいんですよね。だったらもういっそのこと変えてしまおう、ガラッと変えてもいいし、いやそんな急には変えられないよね、だとしたらどうすれば気にならなくても済むかなっていう、なんか打開策を見つけないといけないのかなとも思います。ネガティブな感情、それはどこからっていうのがテーマです。そして右をお選びいただいた方です。はい、14番狐のカードです。狐、嘘、ごまかしとか、あとは頭をうまく立ち回るっていう意味もあります。賢く立ち回るっていうことですね。そのいずれかに当てはまるかなと思います。例えば自分の本音にごまかして無理に仕事を引き受けていましたとか、本当は早く帰りたいのに残業を強いられていますかもしれませんし、本当はもっと休みたいんだけど休めないとか、また自分の中にごまかしがあるような状態だったり、またごまかされていてそれをなんとか切り抜けたいと思っている今の環境、状況、職場がうやむやになっているような状態だったり、構想が起きているかもしれない。その中で何が本当に真実なのかっていうのを自分で見極めようとしているのかもしれません。うまく立ち回っていこうっていうような、そういうメッセージでもあります。それは正直になることで立ち回っていけるのか、それとも違うやり方で自分らしくうまく立ち回っていける方法があると思うので、その道を選んでいく。それがいわゆる転職なのか、今の職場でうまく立ち回ってより良い改善を目指していくのか、どちらもあなたはできると思うので、何を自分が求めているのかとか、どこにごまかしがあるとか、何に不満を持っているのかっていうのを鋭く見抜いていく力もあると思うので、それを使って今の状況をしっかりと見極めていくことっていうのが大切になってきます。さあ、もし新しい道を選ぶのであれば、準備万端にしていろんな材料、情報を仕入れてから次のステージへ向かってみてください。あなたはそれぐらいの深い知恵を持っています。なので情報を集めると答えがすっと見つかってくるでしょう。以上がこちらプチ3択占いの結果です。今回はお仕事リーディングを行っていきました。ぜひ今後の参考になればなと思います。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ちらでした。